岩手県大船渡市。市内至る所に自生し、太平洋沿岸部では北限となっている花があります。ヤブツバキです。太平洋に半島が突き出たような地形の大船渡は、黒潮の暖かな海流の影響を受け温暖な気候になっており、ヤブツバキが多く自生し、ツバキの里と呼ばれています。ヤブツバキは古くから人々の生活にも溶け込んでいました。常緑樹で葉が密生しているため防風林として重宝され、秋にかけて熟す実から取れる種子は食用油や整髪料として利用してきました。県の天然記念物に指定されている三面ツバキです。日本最古とも言われる樹齢1400年。2度の台風により幹が折れ、現在はその半分が失われてしまいましたが、今でも毎年春になると立派に花を咲かせます。万葉の時代から日本人に愛されてきた気取らない優美さ、ヤブツバキです。